はい、皆さんこんにちは、アジでございます。88ザナドやっていきたいと思いますが、もう前回ね、キングドラゴンさんと相まみえました。まだまだちょっとダメなんですけどね。ダメなんですが、まあ、おおよそ、どのような感じにすればいいのかっていうのは見えたような気がしますね。まあ、あとはレベル上げるだけ。っていうか、レベルもそうですが、あれですね。レベルもそうなんだけども、防具の経験値をもっと上げないといけないと。防具の経験値だけは実際殴られてからじゃないと上がらないので、ということになりますね。あとで、経験値の方。経験値の方はね、もう今ね、レベル15なので、両方レベル15になってますので、あと1個上げればいいというところです。もうマジック、MGR はマックスにするとまずいのか、今。なので、違うわ。ごめんなさい。戦士まだ14ですわ。ただ、もう、どうだろう。一応レベルによるものもあるのか。あとはもう敵を全滅させたいところです。これ、敵全滅って、どうなのかな。なので、まあ、レベル9にいる敵を全部、やっつける感じですね。レベル8とかはもう全滅させた気がします。塔の中もね、行きましたから。なのでね、今を考えてるのはもうあと8、9、行ったよね。まさか8とかまだ塔、全滅させてる、させてる。させてますわ、私。なので、あとはもうレベル9、ここの敵を全滅させればいいかな、というところで、やっていきたいなと思っておりますね。ごめんなさい、ちょっとね、こうだね。ごめんなさい、今ね、マップを確認しました。さあ、じゃあやっていきましょうか。あと、食料が敵だね。ここでは結局ダメだということが分かったので、こっち敵いないかな。ああ、こっちは扉か。ああ、もうな、扉もね、ガンガン開けてもらっていいよって、お墨付きいただいたんですけど、開けちゃおうか。開けちゃおう。でもこれめちゃんこ遠回りだな。ちなみにね、今ね、もうこれ開けていくとね、何個あります？鍵。152個しかない。もう鍵が152個だったらもうすごくないっていう感じがしちゃうんですけど、あとレベル10の敵もなるべく倒していきましょう。もうね、メインは、何これ、あ、こっち開けなくてもいけんだ。あ、でもいいや、もう。もうとりあえず。おい、何これ。で、こっち行ってもさらに、ほよよよよ。あー、なんかいろいろあるんだね。あ、これ魔法だね。あ、違うわ。あ、ダメダメ。ちょっと正面からダメージ食らえるかどうか。あー、食らわない。もうこうなったら魔法の敵頼みだね。魔法の敵頼みだわ。か、サイドにした食らう？食らわないな。お尻は？わ、16000は痛いわ。16000は痛い。ちょっと16000食らったのは痛いな。横食らわないのか。お尻から16000食らったのはちょっと痛かったね。今何本ぐらいありますか？アーマー152、シール129。いやー、私は結構来てると思うんだけどね。まあ、ちょっと経験、レベルをね、魔法をマックスにしたらまずいんだね。あ、エリクサーだったのか。横で食らうことできないかな。あ、食らえないね。横は？後ろは？後ろさえも食らわない。あー、仕方ないね。経験値がね、どえらくいいので。あ、フードか。あ、フード、今だったらフードが、そうだ、フードでいいわ。とにかくフードがね、もう900とか、900ってね、900ってよくよく考えると、いくらってなると、100ゴールドと変わんないんだよね。100ゴールドか、90ゴールドか。90ゴールドだっけ？そうだね。90ゴールドだね。しょぼいなぁ。フード9000とかくれたらいいんだけどね。
900はちょっとしょぼいね。うん、でこっちでこう来て、あ、上にも扉があるのか。あ、もう扉は全部開けちゃおうか。うん、ダメだったらバックアップから直せばいいと。おお、ここ行けないんだ。行けなかったらどうすんのと。あ、結構上からも行けるのかこれ。いや、行けるね。上からも行って戻れるので、扉もみんなガンガン開けちゃいましょう。あとリスポーンする敵がね、いるんで。彼らもやっつけましょう。私も MGR95 だよね。どこ MGR？ あ、95だね。ちょっとお尻から、お尻。お、ちょっとでかいわ。ちょっとでかいでかい。3万とか食らったわ。ちょっとで、あ、2500フードいいね。あ、ちょっとでかいな、それ。今のでガッツリ上がった？シールド上がらないんですよね。アーマーしか上がらないので。120万一重100千万、10万100、120万ダメージ与えたね。あー、がっつりやっていきましょう。逃げないでと。あ、2500フードは美味しいね。これはいいわ。はい。次、あなただね。お、ここで入れるんだね。こうか。これめんどくさいんだね。よし。あー、食らえないか。ダメージ食らいたいんだけどね。ちょうどいい頃合いのダメージ食らいたい。やっぱ魔法しかないかな。ひたすら、ファイアードレイクさんやり直すか。なかなか上がらないんだけどね。ファイアードレイクさんは。1! 7000じゃちょっと割に合わないな。これでファイターのレベルはもう、ああ、でももう、正直ね、テンプルはね、テンプルはもうここで入ってレベル1まで戻らなくていいかなっていう気も、せんでもないんですけどね。もうレベル1まで変えるのがめんどくさい。そこまで減るフードがね、怖いっていう感じになってるんで、うん、食らわないね。うん、レベル10に行こっか。ごめんなさい。ちょっと戻ります。ウィザードの経験値はね、123万なんで、あともうちょっとなんですよ。で、ファイターは150万なので、この辺をうまいことやらないといけませんね。最終的には、先に魔法使いをあげるべきですね。中には、うっそ。私止めたよ、今。今止めたよ。私今止めたけどね。一歩出るの止めたけどね。もうリセットいなくてもいいと思うんだけどね。レッドポーションがあるから。でもね、もう、このゲームはね、ちょっと待って。なんでこっから始まるんだ？あ、そうかそうか、スペースキー押しっぱなしだったからか。中に入ったんだ。驚いた。なんでそこから始まるのと思っちゃった。あ、出たらよかったのか。いや、でもね、もうこのゲームはね、リセットするものという大前提でやっていこうと思ってます。あー、もうね、ごめんなさいね。8分ほどちょっと無駄にしちゃったかもしんないね。ところどころセーブしていこうかな。いやー、パート200までに解きたかったんですけど、どうなのか分かんないですね。もうここら辺手の内見えてますんでね。もうどんどんやっつけていきましょう。そうか、ポーションか。あ、うん、ポーションが入る敵いるんだね、まだ。これはファイアドレック、おそらくね、もう8と9を全滅、あ、9と10を全滅させたらファイアドレックさんしかいないのかなと。頼みの綱はね、もうファイアドレイクさんで山ほどやるべきなのかなと今思ってますね。こまめにセーブした方が良さそうですね。いやー、コメントでいただきました。私にしては珍しくすんなり言ってると。いやー、
もうここまで来たらもうね、あと目的はもうキングドラゴンしかいないのでね、あとは飢え死にしないこと、それになってますんでね。まあでもね、落とし穴の落ちるあたりはね、レベル8だじゃないわ、7だっけ6だっけ、あの恒例の落とし穴ね、ほんとあれ腹立つんですけどもうファルコも許せねえよあれ本当に。もうですからあれですよ、万が一にも開発に携わった方、特に罠を考えられた方ね、あそこの落とし穴を考えられた方が私の動画を見ないことを切々と祈ります。見たら腹抱えて笑うだろうね。もうそんな気がして仕方がございません。ここだね、よし。でこれがポイズンだったかな、いってっと。あ、2万食らっちゃったか。まあ、え、1000とかだったら許せんだけどね。あ、食らおうかなって気になります、正直。1000とかだったら。万で食らうとね、ちょっとね、やだなってなりますね。で、これがポイズンだったんだね。腹立つな。あ、これエリクサーか。ちょっとね、嫌だからね、セーブします、一応。ごめんなさい。はい。またここでポイズン取ってね、今40万円のめちゃくちゃ嫌から、嫌だからね。ほぼ満タンだからね、今ね。わあ、来た来た。あ、でもここは、全滅させがいがあるかもしれないね。いっぱいいたね、敵さんね。さあどうしようかな。ファイターのレベル上げに戻った方がいいのかな、レベル1までね。もう今までのパターンだったら戻るべきなんですよね、これだ。でこうしてこうだね。でこうして、ちょっと待って、そこまで行かないといけないかい。お、ダメージ10万食らったよ。あ、これ強いのか。正面から食らえる？今10万食らったね。正面からは食らわないか。サイドは？あ、サイド2000って言ってたわ。いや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 、なんだこの乱数、めちゃくちゃだわ。10万とか出るね。うわ、めちゃくちゃ減った。これでポーションだったらびっくりするんだけどね。ああ、もうデーモンドリングさんもいらないんだよね。お世話になったけどね、一時に比べると。こっちにもまた敵いたよね。あ、いたいた。さあ、ちょっと湧き方が適当すぎてね、困るんですけどね。お、ちょっと冗談をよしこさん。これ正面から食らうかな？正面から食らわないのか。いやー、冗談をよしてよ、えげつないな。で経験値大してないんだよね。あ、正面から食らえないのか。しかもサイドから食らうととんでもないダメージ食らったね今。もう一気に60万ぐらい減っちゃったね。まあちょっとぐらいはいいか。もうこれやり直そうかなっていう気にはならないんで。いって結構上がったんじゃない？大した上がったよね、見えない。まあ、シールドは上がんないんだけどね。あ、ボトルか。ボトルね。あ、フードボトルで買おうか。こんなもったいないことしていいのかなと。あと、鍵買うかもしんないね。でもこれ、下手すると死ぬね。あのダメージの食らい方だったら12万しか今ないから。正面から、正面、正面以外で来ちゃうと900フードか。でもこっちはいませんか。さっきなんか見えたんだけどな。あ、いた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 。もう、おっとっとっと、避けちゃった。あ、もうこれファイターの方はレベルが上がりますね、私ね。レベル上げに行こっか。レベル上げに行きましょうか。
まあとりあえずこのレベル9の扉全部開けてから、行きましょうかね。時間よくなりましたね。じゃあこの辺で終わっておきましょう。お、また湧いたわ。88ザナド終わっておきたいと思います。どうもありがとうございました。